こんにちは、走るうさぎです。今回はうつ病の私が一人暮らし&新生活が始まってどうなのか動画にします。新生活大変です。ただ体力的には疲れますが、仕事も今のところ順調です。仕事して帰って勉強して家事をして手一杯、自分の時間を作るのが意外と難しい。その大変さがちょっと気が重くて一瞬気持ちの不安定感じます。やっぱり大丈夫と聞かれるとやりますとしか言えない。雇ってもらってる身なので、できる限り無理はしないようゆっくりお風呂に入ったりお茶の時間作ったり、良い手の抜き方を覚えるのが目標。体調的には少し不調がありつつ、睡眠は寝れるけど朝目夢見たり1時間ごとに起きたり、覚えることも多いので脳が疲れちゃう。親や友達が来てくれたり連絡くれるので支えになっててありがたいです。お酒に逃げそうになるのだけは阻止しなければ。慣れるまではしばらく踏ん張り時かなって感じ。気を張りすぎず頑張ります。新生活始まる方一緒に頑張りましょう。